こんにちは。今年もいろんな人が儲かっては消えていなくなっていきますよね。なんかね、一つの、法則っていうか世の常なんですけども、こっちでどっかでお勤めされてる方が限界を感じてネットで副業みたいな感じで始めるじゃないですか。で、ネットを専業にしようかと思ったんだけども、ちょっとこっちが傾いてくるとやっぱりこっちに戻っちゃうんですよね。どういうわけか、せっかく出てきたところに戻っちゃうんですよね。で、いきなりは戻んないんですけども、必ずこう戻っちゃうんですよ。っていうのが、本業でネットビジネスとかやっている時に調子が悪くって、こっちの方に依存すると今度副業になっちゃうんですよね。副業になって本業の時よりもネットビジネスが成果が出ないわけですよ。となると、やっぱりネットビジネス儲からないよねっていう風な、そんな経験に変わっていくんですよね。だからやっぱ最初は本当に基盤をしっかりと築くまでは、今ね、気に入らない仕事かもしれないけども、こっちをやりながら、こっちもそこそこやりながらネットビジネスも柱を立てていって、こっちの柱が2本3本そして塾運営弟子みたいな感じになって、キャッシュポイントが少し増えていったら離れていくっていうのがいいんじゃないかなと思いますよね。なんか後戻りできないっていう、そういった切迫感に迫られてエネルギーが出る人もいれば、これへまったらどうするんだろうってことで精神的に落ち着かなくなっちゃって、ネットビジネスにもうすごく恐怖感を感じるような精神状態もありますからね。なんかね、潰れることに怖くなくなると結構なんか生ききるような気がする、うまくいくような気がするんですけども、なんか安全に安全に行こうと思うと大怪我する前に諦めちゃうんですよね。もちろん大怪我を推奨してるわけではないんですけども、もうちょっと命を粗末に扱った方がいいのかなと。だから生きる死ぬにはなんないと思いますんでね。なんかこう家族に顔向けできないとか、なんかやーやー言われてめんどくさいぐらいのもんなんじゃないかなと思うんですよね。で、結局精神力がどこでもものを言うのかなと。やばい時こそ面白いとかね。で、自分がダメになったら道連れになる人も、いやお前らがなんで俺なんかがダメになったら釣られるんだよみたいなねそんなおおらかな気持ちを持つことはできないでしょうかということで、命はもっと粗末に扱わなければならないみたいなね、ところがありますけども、すごいですね。手合いの会長、兵頭会長でしたっけ。いや、今回も兵頭会長に教わりました。ありがとうございます。